コンスタンティノープル建設の地理文化的要因。イントロダクション。東ローマ帝国の首都として、世界史に大きな影響を与えたコンスタンティノープル。その建設には、地理的な利点と文化的な意義が、深く関わっていました。今回は、ズンダモン都市国メタンが、この歴史的都市の建設要因について対話形式で解説していきます。戦略的な立地。コンスタンティノープルってどんな場所に建てられたのだ？ボスポラス海峡を挟んでヨーロッパとアジアの境界に位置しているの。黒海と地中海を結ぶ大事な海上交通の要衝で、三方を海に囲まれた天然の要塞だったの。特に金閣湾は天然の良港として商船の停泊に最適だったの。海岸線が複雑に入り組んでいて、敵の攻撃から船を守るのにも適していたのよ。なるほど。でもなんでそんな場所を選んだのだ？主に3つの理由があるの。まず、東西の交易の要所としてシルクロードからの物資が集まる場所だったの。ペルシャやインドからの香辛料、中国からの絹、黒海地域からの穀物とか、いろいろな物資が行き交う交易の中心地だったの。次に、軍事的な防衛の面で海に囲まれているから敵の侵攻を防ぎやすかったの。特にテオドシウスの城壁が建設されてからは陸からの攻撃にも強い防御力を持つようになったの。それから気候が温暖で水源も豊富だったから大都市として発展させやすい環境だったの。地下に巨大な貯水槽を建設して水不足の心配もなかったのよ。キリスト教都市としての意義。コンスタンティノープルってキリスト教とも関係があるのだ。この都市はコンスタンティヌス一世の宗教政策を象徴する場所だったの。313年の宮の御のリレーでキリスト教を公認した後、異教の神殿を持たない初のキリスト教都市として設計されたの。聖使徒教会や聖ソフィア教会とか壮大な教会建築が次々と建てられていったの。特に清ソフィア教会は当時の建築技術の粋を集めた巨大なドーム構造でキリスト教世界の象徴となったのよ。へえ、でもなんで新しい都にしたのだ？ローマじゃダメだったのだ。ローマには強い異教の伝統があったからなの。コンスタンティヌス一世は古いローマの異教文化から離れてキリスト教帝国としての新しい出発を象徴的に示したかったの。それから当時の帝国の政治的経済的な中心が東方に移っていたことも大きな理由ね。あと帝国の東部には多くのキリスト教徒が住んでいて新しい首都としてふさわしい場所だったのよ。都市計画と文化的融合。どんな風に街を作ったのだ？古代ローマの都市計画の伝統を生かしながら新しい要素を取り入れたの。メセという大通りを中心にフォルムや列柱道路を配置して壮大な宮殿群を建設したの。大宮殿は約40万平方メートルもの広大な敷地で政治の中心になったの。324年にリキニウスを破って帝国を統一した後、330年に古代ビザンティウムの地に新しい首都として建設を始めたのよ。そんな大規模な建設ならたくさんの人が関わったのだ。そうなの。帝国中から優れた建築家や職人、芸術家が集められたの。ギリシャ、ローマの伝統的な建築様式に東方の装飾的な要素を組み合わせた独特の様式が生まれたの。それから建材として大理石やポルフィリーの高級石材が帝国各地から集められたの。特にエジプトやギリシャからの大理石は宮殿や教会の建設に欠かせない材料だったのよ。すごいのだ。文化の面でも大きな意味があったのだな。そうなの。この都市は東西の文化が融合する場になっていて、ギリシャ、ローマの古典文化とキリスト教文化、それから東方の影響が混ざり合って独自のビザンティン文化を生み出していったの。美術や建築だけじゃなくて法制度や行政システムにもこの文化的融合の影響が見られるわね。まとめ。コンスタンティノープルの建設は地理的な優位性と文化的な重要性を兼ね備えた歴史的な出来事でした。ボスポラス海峡という戦略的要衝に位置し、キリスト教都市として設計されたこの都市は、東ローマ帝国の中心として、その5000年以上にわたって、世界史に大きな影響を与え続けることになります。今日の動画はここまで。最後まで見てくれてありがとうございました。このチャンネルでは、歴史上の人物に関する情報を5分以内の短くまとめた動画を毎日投稿中。歴史人物に興味があるなら、
チャンネル登録や他の動画も見てみてね。